緑茶こぼしちゃった、どうしよう。こぼした緑茶から、何何、イノシシが出てくる。奇跡的にキャンバスに留まったから。検証。骨のなりかけのイノシシみたいです。骨の、骨に、骨になりかけのイノシシ。そういえば今まで動物の骨って書いたことなかった。今日書くのはゾンビイノシシ。こえー、絶対止まらないイノシシ。こえー、どこを骨にするか、イノシシっぽさは残したい。とはいえこぼれた緑茶に従いながら精一杯書いていく。骨感、反骨、反骨のイノシシ。これまでゾンビ系とか書いたことなかったけど、めっちゃかっこいい作品できたよ。天才やん。骨になりかけのイノシシ。